寒。今年も石油ファンヒーターの季節がやってきましたね。エアコンとともにメイン暖房機として使われることの多い石油ファンヒーターはメーカーの違いが大きく現れる暖房機です。どれも一緒なんじゃないのって思って買うと意外と違うと感じる方も多くいらっしゃいます。今回は各社の特徴や弱点を分かるようにまとめてきましたので、ぜひ自分に合った石油ファンヒーターを見つけていってください。それではやっていきます。はじめに石油ファンヒーターの特徴について簡単に触れておきます。石油ファンヒーターは灯油を燃焼させることで温風を室内に送り込む暖房機です。エアコン以上の速暖性で効果範囲も広く、エアコン同様部屋全体を温める使い方に向いています。設置にも自由度があり、一度設置したら動かせないエアコンと違い、足だけ温めるといったスポット的な使い方もでき、汎用性が高いです。それからエアコンだと乾燥しがちですが、灯油を燃焼させるので加湿も同時にされ、実は乾燥にも強いです。一方デメリットは定期的に部屋の換気が必要となることです。灯油を燃焼させている関係上、酸素不足となるからです。それから灯油代が変動すること、販売者が巡回に来ない場所だと購入にも手間がかかります。その他にもマンションや賃貸物件によっては使用できないところもあったり、灯油の匂いが苦手な方もいらっしゃるでしょう。それからシリコーンにも弱いです。何それ？手お思いの方もいらっしゃるかもしれませんが、よく火がつかなくなったという原因はこれが多いです。化粧品や衣類の柔軟剤、洗い流さないタイプのヘアトリートメントなどのヘアケア商品はシリコーンが含まれています。これらが空気中に飛散、蒸発することで石油ファンヒーターのフレームロッドに付着し白くなります。こうなると塩電流を検知できなくなり、安全装置が働き運転停止します。分解してこの不純物を取り除けば嘘のように復活することが多いですが、自分では難しそうだということであれば、こういった製品を使わないか、使った後は石油ファンヒーターの部屋には行かないなどの配慮が必要かもしれません。以上がデメリットです。メリットも多いですが、デメリットもそれなりに多いのが石油ファンヒーターです。このような特徴のある石油ファンヒーターですが、昨年取った冬メインで使っている暖房機はという題材でのアンケートでは、エアコンが6割を占めたものの、時点で石油ファンヒーターなどの燃焼系暖房が全体の4分の1を占めました。エアコンがトップなのは大方の予想通りかと思いますが、石油ファンヒーターの方も4人に1人がメイン暖房として運用しており、冬場多くの方が使用している人気の暖房機と言えるでしょう。それでは早速大手3社、コロナ、大日、豊臣の比較をしていきます。かつてこの業界は非常に多くのメーカーが参入していましたが、今やこの3つだけとなってしまいました。なお以前、現時点で石油ファンヒーターを買うとしたらどのメーカーにしますかというアンケート結果では、コロナが最も高く、次いで大日、そして豊臣の順でした。コロナの圧倒的な人気がうかがえます。話を戻して上位機種を基準に各社の特徴を解説していきます。はじめに言っておくと、各社の今年のモデルの進化点についてはそれほど大きなものはありませんでした。コロナはタイマー機能で入りタイマー後に1時間運転継続、それから延長、切りタイマーに3時間、2時間、1時間の他に30分の設定が追加となりました。大日は背面フィルターを上下にスライドすることで簡単にホコリをこし取る機能が追加となり、豊臣はカラーチェンジのみです。いずれもマイナーチェンジの部類に入るかと思います。続いて暖房出力。各社共通のラインナップがある木造10畳モデルの暖房出力で比較し、優れている点は青字、劣っている点を赤字で記しています。暖房のパワーはわずかながら大日が最も強く、10畳モデルでは
コロナと豊臣は同じ値ですが、適用畳数が広いモデル。例えば12畳以上のクラスではコロナの方が優れており充実しています。一方、最小運転ではコロナに分があり、より細やかな制御ができます。続いて点火時間。こちらも木造10畳モデルのスペックを記載しています。この差は大きく、大日が一番短く35秒、次いでコロナの55秒、そして豊臣は一番時間がかかります。各社この点火時間の長さを気にして、コロナには7秒で点火する秒速点火機能、豊臣の方には点火時に消臭機能をオフとすることで90秒に短縮する機能があったり、点火するまでの間セラミックファンヒーターとして動作するハイブリッドモデルがあったりと、多種多様です。コロナの7秒点火は一番いいように見えますが、この機能をオンにしていると常に予熱をし続けてしまい、約 80W の電力がかかり続けます。これは1時間 2.5 円程度ですが、気になる方はこの機能を使わないか、タイマーを使って例えば起床する前の5分前に予熱する設定とすることで電気代の節約につなげることができます。なお、各社適用畳数が大きくなるに従い点火時間も伸びますが、傾向は変わりません。次に消費電力。石油ファンヒーターの場合、消費電力のスペックは点火時と運転時に分けられ、運転時のスペックは弱から強運転をそれぞれ記載しています。こうしてみると、点火時の消費電力はコロナが、運転時は大日が大きいです。トータルでどちらの電気代が高いかについては、日本ガス石油機器工業会自主基準である1シーズンを燃焼時間1900時間、燃焼回数700回を参考にして算出します。すると1シーズンにかかる電気代はこのようになります。こうしてみると、大日は点火の電気代は安いですが、運転コストも含めるとトータルで他社より高くつくことがわかりますね。一方、コロナは省電力に力を入れており、電気代が他社より抑えられています。豊臣はその中間といったところです。点火の消費電力は最も少なめでしたが、点火時間が長く、結果として点火の電気代は一番高いです。このような差が出るのは、これら3社の燃焼方式が全くと言っていいほど違うからです。そしてこの燃焼方式の違いこそが、そのまま各社の特徴となります。石油ファンヒーターは液体の灯油を気化させ火をつけています。やったことがある人はいないと信じたいですが、液体の灯油に直接火をつけても燃えにくいからです。コロナは気化灯を熱し気化させ、上部のバーナーで噴射させるポンプ噴射式。電気ヒーターは着火時のみしか使わないので、消費電力は少ないですが、着火時に炉を温める必要があるため、そこそこ時間がかかり、匂いが気になることもあります。大日はヒーターで灯油を積極的に気化させる分全気化式。気化器を熱するので消費電力が多いですが、着火スピードは速く、消火時の匂いも少ないです。燃焼中の音は大きい傾向にあり、消火時にはバンという音がするのも特徴です。かつては最も多くのメーカーが採用していた燃焼方式です。豊臣は灯油皿に灯油を垂らしてヒーターで気化し着火するポット式。こちらも消費電力は少なめですが、点火までの時間がかかるのと匂いがします。ただし、すすの詰まりには強い印象です。すすは変質した灯油や不純な灯油を使用したりしても出ますが、豊臣は唯一前シーズンの残り灯油の使用を推奨している特徴があります。こんな風に消費電力だけではなく、点火時間や消臭なんかも変わってきます。実に興味深いです。なお、すでに撤退してしまった大手メーカーの燃焼方式はこのようになります。実に多くのメーカーが参入していたことがわかりますね。ただし、ここまで言っておいてなんですが、石油ファンヒーターの場合、
灯油代の方が電気代よりはるかに高いです。灯油代を現価格18リットル2100円とすると、弱運転だけしていたとしても1シーズン1万3000円、強運転だと7万7000円かかる計算です。石油ファンヒーターの燃費は約9割が灯油代なので、大日の電気代はそこまで気にしないという方もいます。なお、灯油による燃焼効率については各社でほぼ差はありませんので、特徴で選んでもいいと思います。続いてタンク容量。タンク容量は大日が最も大きく、次いでコロナ、豊富となります。タンクに工夫の見られるメーカーもあります。コロナのタンクは汚れませんタンクといい、キャップのつまみを引いて開ける構造により、灯油が付着した部分に直接触れることがなく、手に匂いがつきません。それから蓋もタンクと一体型構造なので、置き場に困らず、床に灯油が垂れることもありません。閉めるときもワンタッチで押すだけで閉まります。大日のタンクも汚れんキャップ。方向性としてはコロナと同じで、こちらもタンクとキャップユニットが一体化しています。キャップも開けるときはボタンを押して、閉めるときはキャップを押すだけでカチッと閉めることができます。それから取っ手も2本あり、両手でしっかりと運ぶことができます。9リットル入る大容量タンクなので、持ち運びも工夫がされています。またポリタンクが18リットルであることが多いので、ちょうど給油2回分という点も重さがネックにならなければ嬉しいポイントです。次に静音性。静音性はデシベルという単位で記されています。弱運転から強運転時のスペック値を記載しています。強運転では各社それなりに音がしますが、弱運転のスペックはご覧のように差があります。10乗モデルではコロナが今年のモデルでより改善し、最も静か、次いで豊富、そして大日が大きいです。大日の暖房能力は高いですが、音が少し気になる。消臭時のバンという音が驚くという口コミもあったので、音に敏感な方は確認した方がいいかもしれません。続いて消臭機能。石油ファンヒーターの匂いは不完全燃焼時に発生します。そのため石油臭が気になるのは、運転オン時の点火時と運転オフ時の消火時です。この時の匂いは不快に感じる方が多いので、各社対策しています。悲しい話ですが、シャチパンは大学受験で道に迷って試験会場にたどり着けず不合格になったことがあります。講師戦わずして負ける。多分これも不完全燃焼です。コロナの消臭機能はプレミアム消臭極みです。まず温風吹き出し口が可動式ルーバーとなっており、点火時消火時に物理的に閉じて匂いが漏れ出るのを防ぎます。さらに消火時はできるだけ火力を下げるクリーン消火、ノズルに残った灯油を吸引する匂いカットメカ、あとはそれでも残った匂いを触媒や脱臭フィルターで脱臭します。これらを実施することで、従来より点火時は 25%、消火時は 70% の消臭を実現しています。次に大日の消臭機能は秒速消臭システムプレミアムです。大日の特許技術で、従来よりもバーナーの高温時間を長くすることで燃え残ったガスをしっかり燃やしきるという内容です。これにより消火時の匂いが従来比 40% 低減するとのことです。最後に豊富の消臭機能はダブル消臭です。ダブル消臭の1つ目は、先ほど点火時間のところでも少し触れましたが、点火時に予熱時間を長くすることで不完全燃焼を減らす方式です。代わりに点火時間が長くなります。2つ目は、コロナと方向性は同じく、ノズル内の灯油を残しにくい構造とすることで匂い低減します。これにより消火時の匂いを従来比 45% 低減します。各社の消臭機能は様々ですが、
結局のところどうなのかというと、このようになります。大日が燃焼方式も相まって最も効果が高く、次いでコロナ、豊富という順位となります。匂いの感じやすさには個人差がありますので、敏感な方ほど参考にしてみてください。上位モデルほど消臭システムは充実していきます。続いて本体価格です。各社の10乗モデル、上位から下位モデルの価格幅を記しています。お店や販売時期によって変わりますが、大日が最も高く、次いでコロナ、そして豊富が最も安い傾向です。ただし、豊富の石油ファンヒーターは最上位モデルでもオレンジ液晶を採用するなど、他社と比較すると力が入っていません。価格差分のバリューを感じるかは人それぞれとなるでしょうか。豊富の場合、点火するまでの間、セラミックファンヒーターとして動作するハイブリッドモデルを推していきたいという思惑がありそうです。各モデルの価格詳細は概要欄にも記載していますので、気になる方は後で参考にしてみてください。続いて口コミです。コロナは大日と比較されることが多く、特徴である電気代と静音性が好評で、これらが購入動機となっているようでした。汚れませんも使いやすいようです。またリモコンもあり、オンオフのほか延長運転もでき便利という声がありました。一方、悪かった意見としては、リモコンの電池がボタン電池であること、匂いはやはり少しはすること、タンク容量が大日のように9リットルが良かったという声があった程度で、目立った酷評が少なかった印象です。続いて大日です。大日は何といってもその暖房パワーを褒める声が多かったです。それから点火時間が短いことから始動が早いと好評でした。また残量メーターも上から2番目のモデルまでついており、嬉しいという声がありました。コロナの場合は最上位のみの搭載となります。悪かった意見としては、残量メーターがあるのはいいのですが、最上位モデル以外の液晶はオレンジ液晶で見づらいという声がありました。それから消費電力が高い、消火時のバンという音も相まって音が気になるという意見が上がっていました。次に豊富です。日の当たらない冷暗所に保存した灯油であれば、前シーズンの残り灯油も使えるのが嬉しいという声もありました。これは豊富の燃焼方式によるもので、他社にはない特徴となります。それからエコ運転が好評でした。豊富のエコ運転は目標室温に対して徐々に温度をゆっくり下げる制御をします。他社は燃焼を制御しながら点火と消火を繰り返し室温を調整するので、比較するとエコかと思われます。一方、悪かった意見としては、他社の凝った機能を見ると特徴が弱く見劣りするという意見がありました。それから点火時間が遅く、朝一番につけるときなどは煩わしく感じる、匂いも気になるという声がありました。最後に満足度です。これは現モデルから1個前のモデルまでを対象とした5点満点の満足度平均点数です。満足度は大日が最も高く、僅差でコロナ。この2社と比較すると点数がやや劣る豊富という順でした。各社温まるという声が多かった中、電気代などの高騰によりコロナの人気も高かったですが、今回は大日の使い勝手が勝った印象でした。参考にしてみてください。一言までめ。とにかく暖房パワーと始動の速さが最重要って方は大日。省電力で電気代を抑えつつバランスのいいモデルをお探しであればコロナ。前年の灯油が使え、2社にはない特徴に魅力を感じた方は豊富が候補となるでしょうか。今回ご紹介した内容を踏まえ、量販店などで最終確認をしてみてください。特に液晶画面のバックライトの有無や残量表示、消臭機能やエコ運転のグレード、前面のシャッターの開閉機能の有無はモデルによって変わってきます。よく確認し忘れる項目ですので、最終確認では忘れず確認しておきましょう。本機をお持ちの方でご意見や使用感などございましたら、
ぜひコメント欄にいただければなと思います。それでは今回はこの辺で、次回の動画でまたお会いしましょう。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね。